スパーキーが病気だ。今のはしゃっくりっていうよりゲップ？シャックゲップよ。すごく可愛い。すぐ良くなるよヒッチ。エルダーフラワーが言ったの、ガスが出るなら出すしかない。あんまり可愛いって言えないかも。朝からずっとシャックゲップしてる。どうやって止めたらいいんだ。頼むみんな、ドラゴンのパパを助けて。ユニコーンの古代の薬を知ってる。よく聞くよ。どこかにレシピがあったよね。ショービズ界に伝わるいい方法もあるわ。心配しないで、しゃっくりならすぐに止められる。びっくりするような離れ技でショックを与えてしゃっくりを吹き飛ばすの。ほらね、もう治ってきたでしょ。うわー、前方にスパゲッティ。うわバナナ6本、マスタード一絞り、チョコレートパラパラ、歯磨き粉。やったね。上トン下トンヒチピチポン、サニバニお日様。息を止めて1、2の3、尻尾を振って膝曲げて、お空に胡椒をバーン、2回回って怖い声で叫ぶ。うわー、怖さが足りなかったみたい。じゃあ別のことをちょっとやってみようか。さあ発声練習をしましょう。私の真似をしてね。いい？息を吸って、はーい、ミミミミミミそうよ。次はママママママ上手。じゃあ超かわいい。どうしよう、最高のコラボね。これ結構いいかも。全部ダメだった。どんどん悪くなってく。これって巨大なキノコ？オレンジジュース？どうなってるのミスティ？メアタイムベイでドラゴンの強力な魔力が吹き出すのを感じたけど。このキノコ何？グズグズしてないで、あのドラゴンを連れておいで。負けないよプレッツェル。ねえ、お腹大丈夫？助けたいけどどうしたらいい？僕に教えようとしてるんだね。スパキーいい子だ。サニー、食べ物が薬だよ。そうよね、食べ物を全部ちょっとずつ持ってきて作るのよ。最高に変なスムージーを。失敗だった？シャックゲップが出る。ヒッチ！スパーキー！元気になって本当に良かったよ。一瞬どうなることかと思った。で、どこにいるの？私のドラゴン。ミスティ、何なのよこれ。何を食べたの？それだけどやっぱり話したくない。